どうもこんにちは、棚田行政書士の不動産大学。はい、ということでこれから始まります棚田行政書士の不動産大学。これまでですね、派遣合格ラジオ局とかっていうのを音声では配信してたんですけども、まあ、動画の方が分かりやすいんで動画でやってほしいっていうですね、お声たくさんいただいたので動画でどんどん配信していければなと思ってます。でよろしくお願いします。と書いてありますけども、まずはまあ行政書士ですね。行政書士という理由からの行政書士を売り上げる Bluetooth イヤホン、総裁効果です。いいですか、人間から勉強を始めないとですね、全然折れないとして、あと、続けるってことを調整できるってことという勉強できます。富士山というのはですね、着地化が適用されたようになりました。ここまで良かったんです。定期借地権がないって言ってるんだ。ここ5年間の非脅迫範囲に順番を置いて、直で国交省を取る方法を経、発見免許の相手の気持ちを理解、町民の建て替えで自宅権買いましょう。ちゃんと勉強すれば念のためタック出版で、その先にサザエさんが中上ちゃんの6人のうち無料のオンライン立ち直る候補に重要ですよ。これが不正を作った背景、非効率なのだ。とにかく解けない問題なくなって、警察に通報されたりでっかい病院に途中で衝撃帰国、例えばね、国料を固定した行政書女性女子の不動産大学、1万人登録突破大感謝祭スペシャル編ということで、ついに不動産大学公式チャンネル、チャンネル登録者数1万人突破いたしました。本当にありがとうございます。これは今スマホやパソコンの前で見てくださっているですね、視聴者さんのおかげでございます。 100% おかげです。本当にありがとうございます。これですね、資格試験の対策系のチャンネルってですね、なかなか1万人超えないらしいんですよ。超えてもですね、数年かけて蓄積していって達成するようなんですけども、ありがたいことに不動産大学は約半年で達成することができました。これってですね、本当にありがたいことで、不動産大学はですね、宅建試験だけを扱っているわけではありませんが、宅建の受験者数ってですね、大体20万人ぐらいなんですよ。単純に考えるとですよ、受験者20人に1人は見てくださっている可能性があると、そういうことなんですよ。だから試験会場でですね、同じ教室に不動産大学の第1期生のメンバーがですね、実はいるかもしれないと、そういう感じなんでございます。本当にありがたいことです。不動産大学はですね、宅建試験だけではなくて、不動産関連のですね、資格試験全般をサポートしていくつもりですし、なんといってもですね、その後、不動産業界で仕事をしていく上でのアドバイス、サポートにも力を入れていきたいと思っておりますので、まあ、合格したらはい終わりと、そういう学校とは違いますので、不動産大学はその後もちゃんとサポートしていきたいと思います。さて、約1分間のオープニングいかがでしたでしょうか。不動産大学はですね、今年1月1日からスタートして、そこからですね、毎日欠かさず動画をアップしてきました。1本目の動画見ましたか？ね、ひどいですね。もう全然喋れてません。もうひどすぎます。やっぱりですね、カメラの前に立って一人きりで喋るってですね、結構慣れないと大変なんですよ。誰もですね、リアクションないですからね。中田さんの YouTube 大学が観客を入れてやられてる理由がよくわかりました。本当は1本目の動画はですね、恥ずかしいので削除しようと何度も思ったんですけども、あえて残しました。今の動画と見比べていただくとですね、喋りも編集もまるで別物でございます。これですね、誰かに教えてもらってやっているわけではなくてですね、毎日継続しているから勝手に進化していくんですよ。これってですね、独学で宅建試験勉強している人もそうだと思います。私ですね、このチャンネルでいろんなことをアドバイスさせていただきましたが、その中の一つにですね、毎日少しでもいいから勉強するっていうふうに言いましたよね。これ毎日ちょっとずつでもやり続けることで、人ってですね、半年ぐらいでここまで進化できるっていうですね、ことのまさに裏付けになるんじゃないかと思ってですね、第1回目の動画をですね、消さずに今も残しているんでございます。ですからですね、皆さんも宅建勉強を始める前とですね、比べると目に見えないだけでですね、実はかなり進化されているということなんでございます。これはですね、皆さんの人生にとって間違いなくプラスになります。今日はですね、1万人達成記念ということで、特別企画、絶対に覚えておいてほしい名場面周辺ということで、これまで投稿してきた動画約180本の中からですね、不動産大学の歴史を振り返りながらターニングポイントになった神7をですね、ご紹介していきたいと思います。では早速参りましょう。不動産大学が始まってなかなか再生回数が伸びない中ですね、最初のターニングポイントになった動画がこちら。宅建完全独学で一発合格させます、新聞からも取材を受けた問題集丸ごと一冊記憶する方法、こちらですね。これがですね、8本目の動画だったんですけども、実はですね、これが不動産大学の原点であり、
皆さんに一番紹介したかった大量記憶法の原型の動画なんでございます。これ見ていただけるとわかるんですけども、これ私が新聞社から取材を受けた時のですね、切れ端なんかもですね、画面に入っております。この動画がですね、実質的に一番最初にですね1万回再生以上いった動画で、このおかげでですね不動産大学の存在を多くの人に知っていただけたんじゃないかなと思います。まだですね編集は下手くそなんですけども、もしよろしければですねぜひ見てみてください。で、神セブンの2つ目、2020年、宅建法改正で宅建試験の得点源になりそうな契約不適合責任を超初心者向けに徹底解説、貸し担保責任と何が違うのか、こちらでございます。この頃からですねバックにあるこのホワイトボード、これはほとんど使わなくなりました。やっぱりですねホワイトボードって見にくいですよね。これ何よりですね、私ですね授業だとか講義だとかっていうのをですねやってるつもりはございません。できるだけですね楽しくやるっていうのは何より大切なんです。授業とか講義っていう雰囲気を出したくないので、できるだけ楽しくやるためにですね、やっぱりホワイトボードに書くとどうしても授業感が出てしまうので、編集した方が見やすいんじゃないかということでですね、ここからですねほぼ編集でやっております。ホワイトボードはあるだけと、そういう感じになっております。こちらはただの飾りでございます。ちなみにですね契約不適合責任シリーズは今年とても重要な部分なので、まだの方はですねぜひ見てみてください。今年宅建を受けないという方でもですね、不動産会社で働いていらっしゃる方はですね契約不適合責任に代わってですね何が違うのかっていうのを理解していない方が結構多いので、そういう方もですねぜひこれを見てください。見ていただきまして、ぜひですね後輩の方とかにもですね教えてあげていただければいいんじゃないかなと思います。で、次いきますよ。神セブン3本目、神回宅建不合格者の共通点、それは過去問の使い方を間違えていることに原因あり、一発合格するなら絶対知っておくべき過去問の正しい活用術を初心者向けに徹底解説。これですね、初めて神回というですね言葉をタイトルに使った動画になっております。これ不動産大学のですね根幹には2つの方針があります。1つがですね大量記憶法、これはさっきの1本目でやったやつですね。大量記憶法、勉強が苦手な人がですねどうやれば物事を暗記していけるのか、覚えていって得点することができるのかっていうのは大量記憶法ですね。で、もう1つはこの過去問の活用でございます。この動画はですね過去問の活用について具体的に解説してるんですけども、この動画を多くの方が見てくださったのがですね本当に嬉しかったです。これがですね何より重要なんですよ。過去問を解いているのに不合格になってしまう人の原因がまさにここにあるんです。もしまだ見てないという方はですねぜひ見てみてください。今ですね不動産大学にですね新たに入学してくださる方はですね必ずですね大量記憶法の動画とこの過去問の活用動画ぜひ見ていただくようにおすすめをしております。次いきますよ。神セブン4本目、宅建独学借地借家法1、2020年法改正対応、宅建試験の得点源である借地借家法の基礎をテトリスに例えて超初心者向けに分かりやすく解説、宅建試験対策で効率の良い勉強法を教えます。こちらでございます。今年の不動産大学を語る上でですね外せないのが借地借家法シリーズでございます。全部でですね13話で構成されています。ちなみにまだ終わっていません。これはですね宅建試験の得点源ということだけじゃなくてですね、不動産業界で働くならですね絶対に覚えておいてほしい、この私の気持ちが前面に出たシリーズとなっております。このシリーズではですね何人かのキャラクターが誕生いたしました。まずジョンですね、それから借地借家法様、そして定期借地権様、これらのキャラクターが楽しく借地借家法を演じて教えてくれます。おそらくですねこれ以上丁寧かつ面白く借地借家法を説明している動画はないんじゃないかなと思います。で、不動産大学の代表作でございます。ちなみにですねジョンはトイザラス、借地借家法様はイケア、定期借地権様は100均で会います。どんどんいきますよ。神セブン5本目、都市計画の重要部分を超初心者向けに分かりやすく図解して解説、市街化区域、市街化調整区域、準都市計画区域、非線引き区域で宅建試験に出るポイントを教えます。初めて法令上の制限に着手した時の動画でございます。都市計画をですね誰よりもどこよりも分かりやすく説明するためにですねかなり試行錯誤をして作った動画でございます。この動画を見ていただければですね都市計画法の基本が誰でも分かっていただけると思います。かなり多くの方にですね再生していただいて本当に嬉しく思っております。未だに再生回数がどんどん伸びております。まだの方ですねぜひ見てみてください。これを見ればですね日本がどういう風に構成されているのかっていうのはですね全体的に理解することができます。どんどんいきますよ。神セブン6本目、初心者が苦戦する用途地域の覚え方のコツを分かりやすく解説、法令上の制限の重要部分で得点源になる部分です。第1子第2子低層地域、田園住居地域の規制を解説。こちらでございます。
これはですね、用途地域をですね、完全網羅した4部作になっております。で、用途地域ってですね、独学だと非常に覚えにくいんですよ。そこをなんとかカバーしたいと思って作った動画でございます。またですね、この頃からですね、本格的に歌に着手し始めてるんですね。下手くそなのによく歌いますねって感じなんですけども、やっぱりですね、楽しく楽に覚えられるので、歌やフレーズというのはですね、すごく勉強に応用しやすいんです。これまだ見てないという方ですね、非常にですね、わかりやすく作っているつもりでございますので、ぜひ見て参考にしてみてください。用途地域や得意分野になります。では最後いきますよ。神セブン最後7本目。開発許可の要件を完璧に暗記、記憶できる。法令上の制限の最難関をこれで攻略。問題が解ける最強の覚え歌。こちらでございます。最近の不動産大学のですね、まあ、定番になってきております。歌って覚えるの最初のヒット作でございます。この覚え歌はですね、宅建講師の鳥海先生からもですね、かなりお褒めをいただいた傑作でございます。これですね、ポイントなのがただ覚えるだけじゃなく、歌うと問題が解けるというですね、そこが画期的なんでございます。自分で言ってて恥ずかしくなってきますけども、この歌ですね、覚えておけば開発許可の問題はですね、ほぼほぼ間違いようがないと、そんな感じの歌でございます。これですね、歌いながら問題が解けていくんです。素晴らしい歌でございます。まだという方はですね、ぜひ聞いてみてください。これですね、問題を解く工程ごと歌にしていると、そういうものなんでございます。今はですね、一時的に歌を封印しているんですけども、今後もですね、もしかすると封印が解かれるかもしれないと、そんな感じでございます。以上ですね、これが神セブンという感じなんでございます。今日はですね、1万人突破にご協力いただいた視聴者の皆さんに感謝を込めてお送りさせていただきました。不動産大学はですね、まだまだ続きます。不動産大学は不動産業界で働きたい人、働いている人、そして大家さん、投資家の方、全ての方がですね、楽しめるチャンネルを目指しております。不動産大学のコメント欄はですね、最近本当にですね、大学の掲示板のようになってきました。みんなでですね、勉強している感が出てきて本当に嬉しい限りでございます。返信が遅くなっているのはですね、本当に申し訳ないんですけどもですね、ちゃんと見ておりますので、全部見ていますので、ぜひこれからもですね、コメントよろしくお願いいたします。毎日投稿しているとですね、もうコメント欄だけが頼りなんでございます。これがなくなるとですね、もうガソリンが切れてしまうんでございます。ぜひですね、コメントよろしくお願いいたします。ということでですね、今後も試験勉強を楽しみながら一緒に続けていきましょう。12月の試験になったって大丈夫ですよ。12月の試験になっても最後までちゃんとサポートいたしますんで、モチベーションを維持する手助けをしたいと思っておりますんでですね、ぜひ今年合格しましょう。本当にありがとうございます。次はですね、2万人登録でお会いしましょう。ということで、ではまた。